DJ トビーのビーズレディオ。はい、皆さんこんにちは、 DJ トビーです。ビーズやってますか？イエーイ。ということで本日のラジオもスタートしていきたいと思います。本日はゲストさんがおられるんですけども、その前に東方からニュースを、読ませていただきます。まず東方のイベント情報ということで、製品生活日本橋、こちらのお店でのポップアップということで、4月の1日から5月の31日まで、コレド室町テラス2階、こちらね本当に素敵なね、書店さん、この中に、ポップアップスペースを作って、そこで、東方の商品を販売させていただきます。こちらは完成品ではペンタ、トレランス、ビーレット DNA、インゴア U、 東方ビーズブランドと、あと素材蔵出しビーズなんかも置きますので、よろしくお願いいたします。最寄りの駅はね、三越前駅、この、あと新日本橋駅あたりから徒歩1分ぐらいのところにございますので、よろしくお願いします。あとは、アトレ川崎、この中にある CH プラスさんというね、セレクトショップさんの中で、我々の商品を展開していただきます。こちらはね完成品だけになりますので、蔵出しビーズファンの方は、お気をつけください。こちらは、ペンタ、ビーレット DNA、 東方ビーズブランドなどを、販売させていただく予定です。アトレ川崎の3階、こちらの方にございます。こちらね3月30日からもうすでにスタートしておりまして、約1ヶ月間ということで、準備しております。ぜひよろしくお願いいたします。はい、それでは早速ですね、ゲストをお呼びしたいと思います。実はですね、このビーズフレンドボリューム74-2022スプリング、こちらの号でですね、2022春全国ビーズ作品コンテスト結果発表というページがあるんですけども、皆さんビーズフレンド持ってる方は105ページに飛んでいただけますでしょうか。こちらのページでなんとグランプリを受賞されました滋賀県の久田明子さん、久田明子さんに、これから電話で、ゲストを取材させていただきたいと思います。もしもし。あ、もしもし、久田です。あ、DJ トビーでございます。こんにちは。こんにちは。どうも、今回ご快諾いただきましてありがとうございます。こちらこそありがとうございます。早速なんですけどもね、まず、全国ビーズ作品コンテスト2022春、グランプリということで、おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、早速ね、今ね、ページ見ながらお話しさせていただいてるんですけども、こちらの作品はなんかこう、どんなきっかけで作られたとか、どんなこう気持ちで作られたとかって何かあるんですか？テーマが、はい、フェスティバルっていう、はい、テーマで、あの募集が載ってたと思うんですけど、はい、それを見て、まあ、あのフェスティバルっていうとこうお祭りとかそういうのが一番真っ先に来ると思うんですけど、はいはい、単語を調べたら、こう、祭典とかそういうのが、こう、出てきて、はい、まあ、こう、なんだろう、縁日みたいな祭りではなくって、こう、式典みたいな、そういう意味合いもあるっていうのを知って、はい、そこから、ちょっと、イメージして、まあ、凱旋っていう、その、タイトルにもしたんですけど、はい、そのちょっと、中世のヨーロッパとかであった、その、パレード。はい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 。あの、街起こして、この、王様が帰ってくるのを迎えるとかいう、そういう、この街の風景、喜び溢れる街の風景をこう、イメージして作った作品が、いやー素敵ですね。なんかそういうね、はい、作品の背景って、はい、なんか結構こう、なかなかこう、お聞きする機会ってなかなかないですけど、やっぱりこういう対策作るときって、やっぱりなんかそういう背景ってありますよね。そうですね、なんかたまたまですけど、こう、うん、その、イメージがあったっていうか、その、ちょうど募集されてたタイトルと、自分がその時にこう、はい、いろいろ見たり読んだりしたものの中でこう、膨らましたイメージと、があったっていうか、それでこう、形になったみたいな。ああ、そういうことですか。つまりなんか、はい、タイミングも何か、
良かったみたいなのもあるんですね。そうですね、あの結構ビーズフレンドって迷子買ったり買っているので、はい、でいつもねあの募集されてるのは知ってて、でもタイトルを見るたびにこうテーマを見るときに、このテーマどうかな、自分で作れるかなとか、そういうところ、はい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 、確かになんかちょっとこのタイトル私うまくイメージできないなとか、そういうのもあったりとかして、はい、そうで、そうですね、であのビーズアクセサリーって長いので結構、はい、昔初めの頃はいくつかこう応募をしてたんですけど、はい、もうずっとここ最近応募はしてなくって、あ、じゃあ本当にたまたま何かテーマが私に合うなと思って久しぶりに応募されたんですね。そうです、それとあの息子があのいるんですけど、息子がたまに応募してみたらみたいなことを言ってくれて、すごいいい子ですね。え、おいくつぐらいなんですか？今年は19になります。いい息子さんですね、たまに応募してみたらなんて言ってくれるなんて、はい、そうなんです、言ってくれなかったら私もね全然応募する、今年その時もたまたま見てるだけで、あ、またあるなと思って素通りだったんですけど、はい、なんか去年ちょうどその買ったタイミングでなんかこう見てて、そしたら、はい、もうなんか応募してみたらいいんじゃないのとかって言っちゃって、あ、そうかと、それも私も長いことやってるけど、そういったタイトルとかもらったこともないし、そうやなとか。いや、でももうこれでもうタイトルホルダーですよ。いやいや。いや、もう G1 勝ったあの競馬の馬みたいな感じで、もうこれは確実にもうタイトルホルダーじゃないですか。もう素晴らしいです。本当おめでとうございます。ありがとうございます。いや、この作品はビーズステッチで作られてるんですか？クロス、何ですかこれ？ビーズステッチと、はい、あのメインのその、このループっぽいのは、はい、あのビーズルーミングです。そうなんだ。ビーズルーミングと、はい、ビーズステッチと使ってます。あ、そうなんですね。ルーミング×ステッチってことですね。はい、そうです、そうです。あの、柄の部分と、うんうん、繋ぎの部分がビーズステッチ、はい、で、そのこの あのループになってるメインのこの大きな赤いところはルーミングなんです、はい、あ、ルーミングしたものをこうちょっとくしゃっとわざとこうさせてるみたいな感じなんですか？そうです、すごいなんか、あ、ループになってるのかな、はい、そうなんです、あのちょっとあのオスターのに仕上げる方法でそういう風にできるようになるんです。うわー、すごい、やばい、トビー、なんか久しぶりにこれ全くイメージできないけど、ルーミングでこういうことできるんですね。そうなんです、ルーミングっていうとあの、うん、平面に折るのとかバックとかそういうのが多分ねイメージされるの多いと思うんですけど、うんうん、あの平らのものって、あの、はい、この技法はあのちょうど昨年夏に教えていただいたんですけど、ブラッシュアップで、はい、そう、あの折った後にあの工夫することによってそういう風にちょっと立体的っていうか、こう動きのある、かっこいい。でもなんか私、はい、トビー小坂先生に怒られるんじゃないかな。トビーそれ、そうだと思います。あれ分かってないのねとか、ね、そうです、小坂先生に教えていただいて、はいはい、あのトモさん、あの日本シードビジョン協会の機器を使ってなかった今日なのすいません、本当ありがとうございます。早速ね、なんかいろいろ話聞いていきたいと思うんですけども、あの、はい、久田先生はあの基本的にあの滋賀にお住まいと思ってて間違いないですか？はい、滋賀です。あ、そうですか。これビーズを始めたきっかけって何かあったんでしょうか？アクセサリー作りを始めたのは16年ほど前、うん、たまたま、はいはい、妹がテグス編みのこのビーズの本を見ながら、うん、あの指輪を作ってたんです。はいはいはい、はい、ビーズアクセサリーを、でそれを見て、あ、私もできそうだなと思って一緒に作り始めたのがきっかけ、このアクセサリー作りとして。あ、じゃあスワロとかでこう作るの流行ってた頃ってことですね。そうですね、ちょうど2006年7年ぐらいの、うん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 、そうです、そうです、それぐらいの時、はい、そう、それぐらいの時にこうスワロ使ったりしてテグスで編み始めたのが最初かな、はい、今のここまでつながってるのは。それで名古屋にその頃なんかビーズグランプリって言ってこうあのなんかね展示があったんです。はいはい、ビーズアクセサリーを展示するっていう、なんかそういうイベント、はい、みたいなのがあって、それをもう見に行って、で、わぁ、このビーズでもこんなに素敵なアクセサリーができるんだっていうのを
知って、はい、でその時たまたま会場にあったこの通信教育のそのカタログをもらって帰ってきて、あ、その会場にあった通信教育のカタログがあったんですね。はい、そうです。まあその間もずっと本を見ながらずっと作ってたんですけど、キット買ったりとかして、なんかもっと勉強したいなと思って、その通信講座を申し込んで、はい、その時はもう今はもうないんですけど、その日本アート薬協会、はいはい、そこの講座を申し込んで、そこでいろいろ通信講座でこう勉強したのがこのアクセサリー作り始めるきっかけですね。そうですか。この、はい、あのもうすでにもう私言ってしまいますけど、事前にあの写真を何枚か送っていただいた、なんか昔の本みたいなこうお写真あるじゃないですか。はい。これいつ頃の本なんですか？これは私が小学生の頃の本です。お、じゃ小学生の頃はアクセサリーは作ってないけど手作りはお好きだったってことなんですかね。手作りは好きで、こういうビーズのこの、あ、平面、これも、この載ってる本って、あの、ワイヤーで、今でいう交差編みをする、そうですよね。モチーフを作る本なんですけど、これいくつか作ってたし、子供の頃がそれこそ母に教えてもらって編み物したりとか、で、中学とか高校でもこう、自分でバッグ塗ったりとか。すごっ！中学とか高校で。上手くないんですけど、はい、作るのが好きで、はい、あのよく作るのはやってたんです。あ、そんな、え、小中高あたりもやっておられたんですか？そうですね、すごい。なんか毎日とかじゃないんですけど、なんか作りたいなと思う時に作ったりとかいう感じで。へえ、そうなんですね。じゃあ、あの例えばご家庭でも結構手作り好きな方がいらっしゃったってことなんですね。そうですね、父も母もなんか作るの大好きですね。あ、そうなんですか。またまた発見、はい、サラブレッド発見って感じですね。結構ね、ビーズの業界で、あの、いろいろこう頑張ってる方って、結構もう、はい、あの、全然されない元でお育ちな方もいらっしゃるし、すっごいこうされるご家庭の方もいらっしゃって、もうそういう方は皆さんもうサラブレッドと呼んでおります。すごいんですね。そうですか。ね、はい。でも今はなんかこう、あのいろんなこういったグランプリも取られたり、あのそんな状況にありますけど、今はあの お教室とかこういう作家活動とか商品を販売したりとか、そういうことはされてるんでしょうか？ね、今教室はちょっとお休みしてます、はい、3年ぐらい前まではしてました。それだけど、はい、5年ぐらいしか教室やってないのかな。はい。はい、販売の方はもうそれこそ結構前からやってまして、そのビーズ初めて、はい、初めの頃は、それこそあの、フリーマーケットとかで、あの今で言うあの、ハンドメイドとかじゃなくて、本当にフリーマのところに行って、はい、あの、作ったものを売ったりとかしていて。フリーマってあの、本当に昔から、トビーよくあの、レコードとか、あの、例えばあの、昔古着とか、売ってるようなフリーマですか？そうです、そうです、そのフリーマです。いやー、なつか昔よくレコードそこで探しましたよ、横浜銀蝿の。そこでアクセサリーとか売られてたんですか？そうです。あの、家の家庭の不要なものを出しつつ、自分の作ったそのアクセサリーも一緒に横で、あの、販売してたんです。いや、すごーそれをね、年に何回かやってた、年に1回出したぐらいかな、はい。もうなんか3、4年はやってたんです。うん。あ、そうですか、すごい。そうです。で、初めの頃はそんな感じで。で、まあ、なんだろう、これからあとは、注文制作をしたりとか、はい、あの、知り合いの方とかが、あの、こういうイメージのピアスを作ってほしいとか、ネックレスが欲しいって言われるのを、こう、オーダーメイドで作ったりとか、っていうのを前からやってて、で、何年か前に、あの、初めテトテで、あと今ミンネで一応。テトテさんですね。で、ミンネさんですね。はい。そうですね。テトテはもうなくなって今ミンネに移行したんでね。はい、ミンネの方で今、あの、一応、ページがあるんですけど、はい。それで今一応、まあ、あれもあんまり更新しないという。でもなんか、でもなんかあの、ミンネさんのね、我々よくお話することあるんですけど、はい。やっぱりなんか印象的に結構もう何百円のものからね、ミンネさんってお扱いですけど、なんかあの、はい、なんとかいろんな価格帯でいろんなものを売られてますけど、ミンネさんってやっぱりすごく
なんですかね、出しやすいんですか？なんかこう、皆さん、ミネさん使ってる方って非常に多いような気がするんですけど、なんかこう、手軽に出せるみたいなところがやっぱり使いやすいんですかね。ですかね。そうだと思いますよ。いや、かな、なんだろう。売れたら、販売手数料引かれますけど、売る、出すためには別にいらないじゃないですか。あ、まあね。確かに。そうですよね、確かにね。なんかそこが、やっぱりちょっと出しやすいかな。ずっと昔に、それこそなんだろう、委託販売か。委託販売って言って、大阪の方とか兵庫の方とか、なんかボックスとか、なんかこう、やっておられるところとかにも送ったことがあるんですけど、はい、なんかああいうのも、初めに委託手数料がいったりとか、えそうなんですか。ああいうとこは先になんか登録料みたいなのがいるんですね。先に。いや、いる場所もあればいらない場所もある。私がいたところも初めはいらなかったかな。でも場所によったのがいるところもあったとか聞いたんで。いやー、でもすごい、そのフリーマーケットで販売をしてたっていうのはすごいなと思いました。では結構作るのもお好きだから、どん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 こう作るのも溜まっていくし、まあ身につけるものもあれば身につけないものもあるから、じゃあこっちは売ろうみたいな。はい、あ、それとも売るようにもあらかじめもう狙って作るみたいな感じなんですか？売るように作ってるのかな？売るように作るんですけど、それも山ほどは作らないです。あ、そっか、そっか、その、はい、ちゃんとこう、これぐらい売れるかなという量に合わせてフリーマーケットとかでも作っておられたってことなんですね。そうですね。フリーマに行くってなってから作り始めるみたいな感じだから。狙ってね。10、20ぐらいあったらいい方みたいな。今のなんか、クラフトマーケットとかからしたら全然量が足りないと思われると思うんですけど、私そんな感じなんで。そうですか、すごいな。でもせっかくなんでね、また続けてお話聞いていきたいんですけども、滋賀県にこう、お住まいということで、ビーズっていうのはなんかどんな買いやすいんですか？それともなかなかビーズって買えないもんなんですかね？ビーズはね、買えない。いや、買えますけど、買えないです。どっちなんですかみたいな。買えないです。買いにくいですね。買いにくいです。っていうのは、はい、私が一番利用するのはやっぱりネット、はい、今ネットが多いですね。あ、そうなんですね。近くにある車で行ける20分ところのお店は、手芸用品店に入ってるビーズコーナーってことなんで、はい、東海さんとか、パンドラハウスさんですね。はい、なので、基本的なものしか置いてない。確かにね。シードビーズなんかでも基本カラーでしょ。で、金具なんかも基本のものとか、はい、そんなに数置いてない。で、あとちょっと、車で40分のところにあるのがパーツクラブさん。はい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 、はい。で、そちら行くとまあまだ手に入るんですけど、で私滋賀なので、はい、欲しいものとかちょっと足りないと、結局ネットでキワさんで買ったりとか、パーツクラブさん。パーツクラブさんも店舗にないとこうネットで買ったりとか。はいはいはい。はい。でもネットで買うとき、いつも、物差し持って、サイズ測りながら、イメージとこうやるんですけど、やっぱり来ると違ったりとかいうのは結構あります。色も。そうなんですね。そうなんです。シードビーズなんかも、東方さんのカタログやら、モニターのあれを見ながら、すっごいじっくり吟味して選ぶんですけど、来たら、ちょっと違うなって。ドキドキみたいな。そうなんですね。そうなんですね。まあ、余分に、送料のこととかも考えると、まあ、余分に買ったりするんで、結局は、まあ、いくつか揃えるんですけど。はい。はい。でもなんか、あれですか、ネットの買い方とか、まあ、そういうところには、もう慣れてこられるところですよね。逆にね。慣れてるのかな。失敗多いですよ、結構。そうですか。足を運んでたので、自分、講習に。はいはいはい。うん、はい。なんで、大阪の木場さんで実店舗で見たものとか、こう参考にしてて、で、帰ってって、なくなったら同じもの頼むとか。だから新しいものはなかなか手に入れられない。ああ、確かにね。一番最初買うときに困るけど、もうこれは私、もうリピートして何遍も使うもんだっていうのは割ともうイメージできますもんね。そうです、そうです。で、新商品はやっぱ店舗行くとこいっぱい
で目に入るし、あこういうのも出たんだって分かってどうしようかなって買うのも迷ったりもするんだけど、はい、一回買って帰ろうって目で見て帰っていくんですけど、ネットでこう新商品ってこうホームページに出てもこれはどうなのかなって そうですね。いやでもね、せっかく滋賀の手芸屋さん、これもし聞いてる方いらっしゃったらですね、東方のビーズ導入よろしくお願いしますぜひぜひ。確かにね、東海さんとかもね、パンドラさんとかの話もちょっとこうね、はい、お話しておくと多分ね、こうちょっとこう都心って言ったらいいですかね、街の中にあるところは結構大きかったりね、するお店もあったりするんですけど、場所によってはちょっと小さめでのお店なんかでは本当に基本的な少量しか置いてなかったりする店もね、やっぱあるので、やっぱりね、そういったところをぜひ皆さんビーズ置いてください、よろしくお願いします。本当にそう、私以前その東方さんの、はい、アメブロで知ったのは、その東海さんの、はい、ほらマミーの式は、はいはい、東方さんのビーズじゃないですか、シードビーズ。そうですそうです。それ全然知らなくて、はい、東方のビーズって何だってちょっと思ったんですよ私三宅さんのビーズとかはそれこそその銘柄でこう置いてあるから、はい、あるのに、東方のビーズって私地元で買えないなってずっと思ってて、いやしかも3、4年前そのホームページ、ブログで拝見して、はい、あ、なんだ私それなら持ってるわといやしかもね、今ね、めっちゃ嬉しいこと言ってもらったんですけど、ブログスタートから運営全部私がやってます、トミーがやっておりますねいやそれ見てくれてたんですね。もうあれ、もうこっそり、もうひっそりやってる東方のアメブロですよね。東方のアメブロさんです。だいぶ前、そうです。もうだいぶ前の記事だと思います。はい、私書いた記憶あります。はい。はいはい。いやめちゃくちゃ嬉しいです。はい、もうそれ見て私も嬉しかったです。なんだと思いました。ありがとうございます。本当に。まあそう、特にね、なんか SNS とかブログとか。はい、なんか会社でも全然あまりやってなくてですね、当時やっぱりこうそういうことを発信していかなきゃいけないと思って、もう全種類トビーが一気に作って、はい、でも誰かに急にね、スタッフさんにお願いすると、いやこれはいいのかあれは大変なのかみたいになるから、もう全部自分で打てばとりあえず誰もチェックせずにスピーディーだろうってことでとりあえず始めたんですけど、いやー本当に嬉しかったです今。はい、これからも情報発信頑張りますんで、まあこのラジオも、はい、ある種こうなんか声のブログみたいなもんなので、こうやって皆さんのご活動とか、こうやってグランプリ取った久田先生とか、はい、そういう方をご紹介していく声のブログという感覚で皆さんもね聞いてもらえたらと思います。トビーね、時々声だけはいいって言われるのでわ声だけわーみたいな感じでちょっと半分いじってもらいながらね、なんか生きてますので。はい。はい。いや、これから、いろんな活動も、まあ、現在ね、制限されてたりもしますけども、まあ、こういったグランプリも取られて、はい、まあ、今なんか活動、なかなか、まあ、ミンネさんとかね、されてると思いますけど、まあ、ちょっと今スローかもしれないですけど、今後はなんかどんなこう、はい、ビーダーさんになっていきたいとか、なんか今、お考えのこととかってあるんですか？難しいこと聞かれたな、みたいな感じですね。トビーこんな話聞くなんて言うてなかったやんみたいな感じですねそうですよね。なんか教室してた時もそうなんですけど、はい、あまりなんだろう、田舎っていうとおかしいですね、この私の近くの方はそんなにこう資格を取りたいっていう方がやっぱ少なくって、はいはい、そう でも作って身につけたいっていう人のもやっぱり何人かはいらっしゃってっていう感じだったので、はい、ちょっと今教室はお休みしてるんですけど、またいつか、はい、再開できる時が来たら、まあ、資格メインではなくこう楽しんで作ってもらえるような教室っていうか、こうワークショップみたいな、そんな形のができたらいいなと思ってはいるんです、はい、そうですよね。やっぱり、まあ、資格は資格で一つ手段として、なんか一つこう何ですかね、例えばこう作家さんだったりインストラクターとして活動されない方にとっても、なんか例えば朝のラジオ体操のようにこう一個一個ハンコを押していくみたいな、そういうなんか楽しみ方もありますけど、
なんかこう、はい、ね、普通にこうビーズをあの日常的な生涯学習として楽しんでいくっていうのもね、すごく大事ですよね。そうです、うん、私自身ね、実は資格取るの好きなんでなんで私はね、あの資格取るの好きなんで、結構資格持ってたらいいなと思って、今までいろんな資格を取ってきたし、はい、で、まあ、あのもし教室を開かれるっていう人がいたら資格があった方が自信にもなるかなとは思ったんですけど、でもやっぱりそればっかりじゃなくって、うんうん、楽しみながら、別に一つの技法だけでもずっと作っていけたらいいなっていう、そういう考え方もありだなっていうのを最近思いまして、だからそういう形ができたらいいなっていう、うんうん、いやぜひぜひ頑張ってください。頑張ってくださいって割と他人事な感じますけどなんか我々になんか告知とかいろんなことでできることありましたら、また教室できるときにはラジオ出演いただけたらと思いますのでありがとうございます。ぜひよろしくお願いします、はい、最後にですね、はい、東宝の大好きなビーズのコーナーっていうのがあるんですけども、ご存知でしょうか。はい、はい、いやそれではね、はい、早速聞いてみたいと思います。久田先生、東宝の大好きなビーズを教えてください。たくみ LH ビーズです。たくみ LH ビーズいただきました。ありがとうございます、はい、どんなとこがたくみビーズお好きなんですか。これ穴が大きいでしょ、はい、で、なんで穴が大きいのがいいかっていうと、その私枕メモしてるんですけれども、はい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 、はい、マイクロ枕メモ度っていうのは約 0.7 ミリあるんですね。ちょっと太いんですよね。そうですそうです、うん、で、マルションビーズも通らないことはないんですけど、はい、タクミビーズだったら穴が大きいから余裕で通すことができる。いいな。しかも確か枕メって私タイで教えてもらったことあるんですけど、ちょっとなんか、はい、オイリーっていうのか、なんかワックスみたいについてないですか。そうですそうです、ワックスコード、そうですそうです、ね、だからなんか結構ワックスとかかかってて、しかもなんか糸のサイズと一緒ぐらいだとなんか通しにくいですよね。そうなんです。確かにね、だからちょっと大きめの匠がいいということですね。そうです。いや嬉しい。針もね、ビーズステッチする時でも何回でも針通るのがいいでしょ。ありがとうございます。確かになんか狙っ、なんかたくさん通せると違うステッチの方とかなんか思いついたりするかもしれないですよね。はい、そうですか。いや、匠って実はこの間トビー大阪の、大阪の梅田阪急さんの方に催事があって行ってきたんですけど、その時には、はい、匠も結構匠の話になって賛否両論あって、あら、ちょっとなんか穴が大きいから例えば刺繍とかする人にとってはなんかグラグラしやすいみたいなのもあったんですけど、でもなんかそういう話もあったけど匠って結構好きな人多いよねみたいな話もいただいて、はい、結構ねこの匠お好きって方お話いただくとトビーはとても嬉しいんですありがとうございます、はいはい、いやーでもこうやっていろいろお話聞きましたけども、もう最初の話に戻りますけども、全国のビーズ作品コンテストグランプリ本当におめでとうございますありがとうございます。皆さんね、リスナーの皆さんもね、ぜひもう一度見てみていただけたらと思いますので、よろしくお願いいたします。概要欄の方にもね、先生のブログとかそういったところのリンク貼っておきますので、ぜひ見てみていただけたらと思います。それでは本日のゲストは、滋賀県で今回ビーズ作品コンテストでグランプリを受賞された久田明子先生でございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、最後までお聞きいただきましてありがとうございます。それではまた DJ トビーのビーズレディオでお会いしましょう。チャンネル登録お願いします。